お母さん、鍵が開かないんです。開けてください。窓をコンコンと叩きながら呼びかけると、義母が立ち上がって窓に近づいてきた。ほっとしたのもつかの間、義母はカーテンをシャッと閉める。カーテンが閉まる前に最後に見えたのは義母のニヤニヤ笑いだった。その瞬間、私は理解する。鍵が開かないのは義母が勝手に鍵を交換してしまったからではないかと。私はついに堪忍袋の緒が切れる。ここまでして私を追い詰めたい義母には腹渡が煮えくり返る思いになり、私はリュックサックの中に入れていたスマホを取り出してある場所に電話をした。私の名前は日野玲子。夫の正明と娘の美織の3人で暮らしている。正明は私と同い年で技術系の仕事をしているが、毎月のように出張がある仕事で家を空けることも多い。しかし家にいる時には家事や育児を精一杯こなしてくれている。娘の美織は3歳。いつもキラキラと瞳を輝かせていて、明るい笑顔が可愛い女の子である。細い髪は茶色がかってふわふわしている。この小さな体のどこにそんなエネルギーがあるのだろうと不思議なくらい、いつでも元気いっぱいだ。いろいろなものに興味津々で、公園で花や虫を見つけるとワクワクして飛び出していく。あまり家にいられない夫だが、美織は正明によく懐いている。パパ。小さい子供特有のまだ拙い発音で、美織は正明のことを呼んでは駆け寄っていく。正明の方も美織にメロメロで、隙あらばふわふわのほっぺたに頬ずりしている。美織、今日もかわいいね。これが正明の口癖だ。出張で家を空けている間も、就業後には必ず毎日出張先からビデオ電話をかけてくる。電話切った後、美織の動画もまた送ってね。正明とのビデオ通話はいつも正明のこのセリフで終わる。そして私は苦笑しながらも、せっせと美織の動画を正明に送るのだ。私たちの住んでいる家は一軒家で十分な広さがある。庭もついているので、虫や花に興味津々の美織には良い環境だった。美織は家の中の階段を登ったり降りたり、部屋の中を走り回ったり、庭で虫を集めたりとのびのび暮らしている。そんな日々を過ごしていた時、悲しい出来事が起こる。正明の父が亡くなったのだ。正明の父は少し前から入院していた。入院した際、医師から義父はもうあまり長くはないため、覚悟しておくよう告げられていた。だから覚悟はできているつもりだったが、いざその時が来ると、やはり心に重くのしかかる。義父はとても優しい人だった。正明と結婚の挨拶に初めて技量信託に行った時、明るい雰囲気を作ろうと懸命に話題を振ってくれた。挨拶が終わった帰り道、正明が私に伝えてきた。今日の父さんよく喋ったな。本当は父さん、口下手で話すのが苦手なんだよ。そんな風にいつも私のことを気遣ってくれる優しい義父が私は好きだった。無意識にポロポロと溢れ出した涙を慌てて拭っていると、美織が駆け寄ってくる。ママ、どうしたの？美織が下から私の顔を覗き込む。痛い痛いなの？大丈夫よ。すぐに泣き止むからね。美織はもみじのような手で私の頭をよしよしと撫で、にっこり微笑む。痛いの痛いの、飛んでいけ。私は思わず美織の小さな体を抱きしめるのだった。義父が亡くなってからしばらくして、正明が困ったような顔で話し込んでくる。最近母さんが頻繁にメッセージを送ってくるんだよ。メッセージ？どんな？正明のスマホを見せてもらうと、義母から数時間おきにメッセージが入っていた。その内容は、一人暮らしで大変、
寂しい、私もきっともうすぐ天のお迎えが来るというようなものばかりだ。お母さんもお父さんが亡くなって気落ちしているのよ、きっと。そうだな。お母さんがもしよければだけど、うちでお母さんも一緒に住むっていうのはどう？私の提案に正明が驚いた顔をする。同居って言っても玲子が大変じゃないか。俺も出張で家にいないことが多いし。同居が大変って話はネットとかでよく見かけるけど、実際のところはしてみなきゃわからないだろうし、何よりお母さんが心配じゃない？私がニッと笑ってみせると、正明はほっとした様子を見せた。ありがとう。玲子がそう言ってくれるなら、俺、母さんに同居のこと提案してみるよ。その後、正明が同居のことを話すと、義母はすぐに了承した。そして、義母は住んでいたアパートを引き払い、うちにやってくる。お母さん、ようこそいらっしゃいました。玄関まで義母を出迎えに行くと、義母はこう言った。古い家だね。これだから中古で家を買うなんてダメなんだよ。新築で家を建てられるように、玲子さんがちゃんと家計をやりくりしないと。義母から飛び出した言葉に、私はムッとした顔をしないように気をつけながら答えた。確かに古いですけど、十分な広さがあるので気に入っているんですよ。私の言葉に義母はふんと鼻を鳴らして家に上がる。まあまあ。身寄りがとてとてと義母に駆け寄る。はいはい、ばあばはお引っ越しで疲れてるから、身寄りはあっちで遊んでてね。そう言うと、義母は身寄りを避けて階段を上がっていってしまう。義母に構ってもらえなかった身寄りは一瞬動きが停止する。身寄りごめんね、ばあばはちょっと疲れてるみたい。お庭でママとボールして遊ぼっか。ふん。身寄りはすぐにボールを持ってきて庭に飛び出す。楽しそうに遊ぶ身寄りの姿を見ながら、私は義母のあの態度はきっと一時的なものだ。今は義父が亡くなったことで塞ぎ込んでいるだけと自分に言い聞かせた。本人も心配していた通り、正明は相変わらず出張ばかりだった。出張でない時も帰りが遅く、家にいる時間がほとんどなかった。必然的に義母の面倒は私が見ることになる。お母さん、ご飯の用意ができましたよ。こんな時間に言われたって私はまだお腹が空いていないよ。後で温め直してちょうだい。義母がそう言うので、少しした後でレンジで温め直すと、また義母が言ってくる。温め直したせいで食感が台無しだよ。なんで温め直したりしたんだい。義母は私に小言を言いたくて仕方ないのか、ことあるごとに文句を言ってきた。ごめん玲子、本当に出張ばっかりで。朝、今日もまた出張に出かける正明が玄関先で申し訳なさそうに言う。仕方ないわよ、仕事だもんね。出張用のカバン、これで大丈夫だった？うん、いつもありがとう。行ってくるな。気をつけてね。行ってらっしゃい。パパ、行ってらっしゃい。正明が出張で不在になったその夜も、いつも通りに義母に声をかける。お母さん、ご飯できましたよ。しかし、私の声が聞こえなかったのか、義母は返事をしない。義母の部屋のドアを開け、大きな声でもう一度声をかける。お母さん、ご飯できてますよ。義母は私を一別すると、何も言わないまま立ち上がって部屋を出ていく。私はもやっとした気持ちになったが、深呼吸をして心を落ち着かせるのだった。正明が出張から帰ってくると、義母の態度はいつも通りに戻る。母さん、出張で家を空けてばっかりでごめんな。正明は一家の大黒柱なんだから、仕事を頑張るのはいいことだよ。私に対しては仏頂面をしてばかりの義母だが、正明には笑顔を向けている。
まったく、玲子さんが家を居心地のいい場所にできていないから、正明が出張ばっかりでなかなか帰ってこないんだよ。正明が洗面所で手を洗っている間、義母が私にだけ聞こえるようにボソッと吐き捨てる。私は義母の言いようについ言い返したくなるが、ぐっと言葉を飲み込む。義父を失ったことでついイライラしてしまったり、情緒が不安定になることもあるだろう。それ以降も正明が家にいるときは義母は私と言葉を交わすが、不在の時には私が何を言っても反応しないのだった。明らかに意図的に義母は私を無視している。ある日、がっくりと肩を落として正明が帰宅する。玲子、長期出張になっちゃったよ。長期ってどれくらい？3ヶ月だって。3ヶ月も身寄りに会えないなんてパパ泣いちゃうよ。泣かないでパパ。正明が身寄りをぎゅうぎゅうと抱きしめる。寂しいだろうけど頑張ってね。私が励ますと正明は深いため息をつきながらも笑顔を見せてきた。身寄りのことを頼むな。こうして正明の3ヶ月間の出張が始まった。義母は1日目から私を無視してきたが、私は義母の無視に構わずいつも通りに声をかける。お母さん、ご飯もうすぐできますよ。洗濯物ここに置いておきますね。お布団敷いておきました。いくら無視をしても反撃せずに普通通りの態度をする私だったが、義母はそれが気に入らなかったのか、より不満な表情を私にぶつけてくる。身寄り、ちょっとおいで。義母は身寄りを手招きすると聞こえよがしに言う。身寄りのパパ、なんで帰ってこないか知ってるかい？お仕事だよ。首をかしげる身寄りに義母は意地悪な笑みを浮かべる。ママが怖いからだよ。それにパパは身寄りのことも大して可愛くないみたいだね。だから家に帰ってきたくないんだよ。身寄りはくるりときびすを返すと私の腕に飛び込んでくる。ママ。パパもママも身寄りのことが大好きだからね。大丈夫だよ。私は身寄りの背中を撫でながら、こんな小さな子に意地悪なことを言う義母を信じられない思いで見ていた。しかし義母の意地悪はさらに続く。身寄り、このおかずゴミ箱に捨ててきて。昼食の際、私が作ったおかずを乗せたお皿を義母が身寄りに渡しながら言い放つ。どうして？ばあばまだ食べてないよ。まだ一口も食べてないけどいいんだよ。身寄りのママの作ったおかずはばあばの口には合わないから捨てるんだよ。身寄りは手つかずのおかずが乗ったお皿を手に乗せたまま困った顔で固まる。私は慌てて身寄りからお皿を受け取る。身寄り、このお皿ママがもらうね。ごめんなさい。身寄りは困った顔のままで悲しそうに言う。身寄りが謝ることないよ。大丈夫だからね。義母の方を見ると意地悪な顔でニヤニヤと笑っている。私は腹の奥が熱くなるのを感じた。私への意地悪は別に構わない。でも娘を巻き込むなんて許せない。身寄りが寝た後、私はリビングでテレビを見ている義母の隣に立ち、リモコンでテレビを消した。義母は慌ててこちらを睨みつけてくる。お母さん、私に意地悪をするのは構いませんが、身寄りを巻き込んで意地悪をするのはやめてください。私はこれ以上ないほど真剣に伝えたつもりだったが、義母はまたしても何も言わずに自室にこもってしまうのだった。翌日、娘を自転車に乗せて食材の買い物へと出かける。お母さん、スーパーに買い物しに行ってきますね。返事がないだろうことは分かっているが、一応義母に声をかけてから外に出た。何買うの？お魚とお野菜とお豆腐かな。お豆腐は98円だね。
98円。数字の勉強になるように、みおりに食材と値段を見せながら買い物かごに入れていく。さて、全部でいくらになるでしょうか？わかんない。食材をすべてかごに入れ、レジでお会計を済ませる。そしてまた、みおりを自転車に乗せ、自宅まで帰った。みおり、ちょっと待ってね。今、鍵を出すから。リュックサックのポケットから鍵を取り出し、鍵穴に差し込む。しかし、鍵穴の途中までしか鍵が入らない。え？別の鍵と間違えてしまったかと思い確認するが、家の鍵で間違いない。帰ってくる家を間違えたわけでもないのに、これはおかしい。どういうこと？私は家の中にいるはずの義母に中から鍵を開けてもらおうと考えた。庭に回り、窓からリビングを覗き込む。リビングでテレビを見ている義母の姿が窓から見えた。お母さん、鍵が開かないんです。開けてください。窓をコンコンと叩きながら呼びかけると、義母が立ち上がって窓に近づいてきた。ほっとしたのもつかの間、義母はカーテンをシャッと閉める。カーテンが閉まる前に最後に見えたのは、義母のニヤニヤ笑いだった。その瞬間、私は理解する。鍵が開かないのは、義母が勝手に鍵を交換してしまったからではないかと。私はついに堪忍袋の緒が切れる。ここまでして私を追い詰めたい義母には腹渡が煮えくり返る思いになり、私はリュックサックの中に入れていたスマホを取り出してある場所に電話をした。義母に締め出されたみおりと私は仕方なく宿泊施設に泊まることにする。慣れない宿でみおりを寝かしつけるのに苦労したが、なんとか寝てもらい、私も疲れてベッドで眠りについた。翌朝、時間を確認しようとスマホを見ると、義母からの着信が何件も入っていた。サイレントモードにしていたので気づかなかった。着信履歴を見ていると、スマホにまた義母からの着信が表示される。はい、もしもし。私が電話に出ると、義母は慌てた様子でまくし立てる。玲子さん、やっと電話に出た。さっき知らない男の人たちが突然うちに来ているけど、どういうことだい？不動産屋だとか言って、私に出てってほしいとか言うんだよ。そうですか。あんたが何かしたんだろ？私を騙そうったってそうはいかないよ。義母は興奮した様子で早口でまくし立てる。私は冷静にゆっくりと話し始める。はい、私が昨日不動産屋さんに電話しました。やっぱりあんたが。でも騙すとかそういうことは一切ありません。私は私の正当な権利を行使したまでです。は？実はあの一軒家は私が親から譲り受けたものだった。広くて気に入ってはいたのだが、だいぶ古く、娘に将来通わせる幼稚園の立地のことも考え、以前から手放すことを考えていたのだった。この家は中古で正明の名義で買ったものだろ？違います。私の親から私の名義で譲り受けたものです。お母さんは中古で買ったと勘違いしていたようですが、お母さんたちに気を使わせてしまうといけないと思って、私もあえて否定しませんでした。義母がぐっと言葉に詰まる。こんなことして正明に言いつけてやるからね。義母が悔しそうに言葉を絞り出す。正明さんにはすでに事情を説明してあります。それに今までお母さんがみおりや私に意地悪していたこともすべて話しました。それがどうしたって言うんだい。話したところで正明は私の味方だったろ？いいえ、正明は私の言うことを信じてくれたし、お母さんのことを怒っていましたよ。嘘だ。嘘だと思うなら正明に直接電話して聞いてみたらどうですか？ふん、正明は私の味方に決まってる。義母は私との通話をつないだまま固定電話から正明に電話をかける。正明、そうなの、玲子さんが。いや違うのよ、そんな、待って。正明と義母との通話はすぐに切れたようだ。
お母さん、正明はなんて？私と縁を切るって、玲子さんやみおりに意地悪するのは許せないって。放心したように義母が言う。義母は分が悪いことを悟ったのか、急に猫なで声を出してくる。玲子さん、私を追い出さないでよ。あんた優しい人だって私は分かってるんだよ。あんたはそんなことしないだろ。私はそんな義母に毅然とした態度で言い放つ。大事な娘に悪影響を及ぼす人とはもう一緒に暮らせません。今後はお一人で暮らしていってください。そんな。義母の覇気のなくなった声を聞くだけで崩れ落ちる姿を想像するには十分だった。その後、私たちは義母との同居を解消した。義母は義父の少ない遺産を取り崩しながらボロアパートで一人寂しく暮らしているらしい。みおりは以前から通いたがっていた幼稚園に通い始め、毎日とても楽しそうだ。今日ね、幼稚園でね、大きい縄跳びしたの。どれくらい大きい縄跳びだったの？恐竜さんくらい大きい縄跳びだよ。それは大きいね。幼稚園での出来事を話す娘の楽しそうな姿を見て、私は目を細めるのだった。